皆さん、こんにちは。いつも動画見ていただきありがとうございます。今日ですね、顔ヨガ業界でプチ整形呼んでいる即効果があるポーズを紹介したいと思います。顔全体を引き上げてくれるポーズになります。ポーズ名はこめかみリフトでございます。こちら、たくさんやることがあるので、これから皆さんに丁寧に説明していきますので、ぜひ覚えていただければと思います。まず私、見本を見せますので、最初は見ててください。で、そして私の変わり具合も確認していただければと思います。じゃあ、私の顔を見てください。で、私、こっち側に通常引き下がっているので、こっち側をリフトしたいと思います。皆さん、私の顔の全体、少し歪みもみんなそれぞれあるので、私の歪みも確認してみてください。はい。これで終わりです。どうですか皆さん。見てください。引き上がりました？この効果が皆さんも実感できるので、これからこのポーズの、ポイントを教えていきたいと思います。じゃあまずは皆さん、自分の顔の歪みを鏡で見てください。耳下腺っていうところが耳の下にあるので、ここも押してみてください。硬いかなとか、あと痛みはあるかな、今の状態を確認してみてください。ここからポーズの動作になります。じゃあまず顔の引き下がってる方から上げていきたいので、上げたい方の手を45度下に下げます。で、そこから手のひらは開いてで握ります。親指、人差し指、小指を伸ばします。こんな感じになります。で、この手はポーズの間はずっと下に自分で引き下げる、伸ばすっていう意識を忘れずにお願いします。この手は置いといて、次にここのリフトした上げ方の方法ですね。こちらが一番大事になります。もう一回言います。大事です。これが、曖昧だと効果が出にくくなるので、大事です。3回目言いました。はい。ここはどうするかというと、頭まっすぐですね。はい。で、ここ、膝曲げてもらって、で、ここで、目の下のところ、ここ、頬のところですね。ここに人差し指と親指じゃない。中指を、はい、ここに置いて、指も揃います。で、ここから鏡見ながら皆さんぜひやってほしいんですけど、ほうれい線を上に引き上げる。あとこの頬の肉を少し上に上げるイメージで、上、後ろっていう意識で伸ばしていただければと思います。じゃあ見てください。じゃあまず後ろに私伸ばします。そこから上に引き上げます。こんな具合です。息を吸って吐きながら倒します。このまっすぐ倒します。顎を引いちゃってこんな感じとか、こういう感じとかは絶対ダメです。まっすぐ綺麗に横に倒します。はい。こんな感じです。で、さっきもポーズでやったんですけど、鼻から息を吸いながら、で、吐きながら下を床に出します。出したまま3回から4回ぐらい、長い深呼吸します。で、この動作を全部組み合わせて、この引き上がる効果が出てきますので、皆さん一緒にやってみてください。じゃあ私ももう一回皆さん説明聞いたので、一緒にやっていきたいと思います。私、舌出してしまうと喋れなくなるので、皆さん私の動画を見ながら一緒にやってください。はい、じゃあ行きます。
皆さんやってみましたか？鏡で自分の顔を確認してください。先ほどポーズ前に確認した顔と少し引き上がってるかとか、あとここの頬のところスッキリしてるかとか、顔が引き上がったか確認してみてください。また耳下線ももう一度押してみてください。柔らかくなったり痛みも取れていることがあるので、前回確認したのと比較してみてください。こちらで顔全体引き上げて小顔効果、あとフェイスラインもスッキリになってきますので、皆さんぜひ続けてやってみてください。ありがとうございます。バイバイ。